発生する恐れがございます。雷の音が聞こえている間は落雷の恐れがございますので、お車の中、屋根の下に避難をお願いいたします。また、強風の恐れもございますので、ペグダウンをしっかりとお願いいたします。
す。